はい、どうも、バトデン2100です。今回は改造プラレールを紹介します。今回はこちら。はい。京阪電車9000系です。これは何だったっけ、機関車パーシー号か。京阪電車1万系機関車と、機関車パーシー号2013から改造しました。ちょっとこの車両 だいぶ昔かな。結構前から改造始めて、やっと完成しました。ただやっぱちょっと雑ですね。この正面はこんな風にもう色を塗ったんですけど、横は元の車両もシールなんで、シールを作って貼りました。けどちょっともう色が全然違うし、ちょっと変です。これはちょっと失敗作レベルですね、ほんと。で、しかもこれ元の車体がパーシー号赤なんで、ちょっと塗りづらかったですね。行き先は準急淀屋橋。準急なのにこれライト2つついてるのはちょっと変ですけど、まあ気にせんといてください。あと、この 9000系って、この1万系とほぼ、パーシー号の1万系とほぼ顔が一緒なんですけど、このクーラーは、この9000系は弧一体型みたいになってるんですよね。なので、もうこれ、実質もう1万系なんですよね、これ。だけど、まあ、9000系が好きなんで、9000系にしました。京阪で2番目に好きな電車です、9000系。で、中間車次。これもなんか、これもシールですね。で、これは、この中間車だけはもともと緑なんで、まだ塗りやすかったです、色は。ただちょっとやっぱこれ失敗作だな。でもこれ以外に転用のしようがないんで、ちょっとどうしようか考え中です。はい。次、後尾車。こちらも行き先は準急で橋。ここも この金型が赤いんで、この白塗るのがちょっと大変でしたね、結構。で、まあこちらも側面はシール。まあ見えんことはないですけど、やっぱちょっとな、いろいろなんか納得がいかない感じです。まあ遠目で見たらまあ分からんかな。京阪のこの塗装好きなんで、どうしてもね、作りたかったんですよ。このなんだっけ、何塗装っていうんだっけ。シティコミューター塗装だったかな。旧塗装よりもこの方が好きなんですよね、僕。まだ実物見たことないんで、ちょっと見てみたいですね。よいしょ。はい、こんな感じ。こうやって見るとまだマシに見えるけど、近くで見たらいろいろ粗が目立ちすぎてちょっと微妙です。はい。今回は改造プラレール京阪9000系を紹介しました。それではさようなら。